これ顔問題挑戦炊飯器で作るやつなんだけど、これをあえてメスティンで2000枚機能的いいね。おーマイガー、マジか。グー風ぐちょぐちょだ。あー靴下が気持ち悪い。いい匂い。よいしょ。じゃあダメですよ。ドスン、あ、ぴったり。300g ぐらいでぴったりでした。入れて、よいしょ。エビを焼いてたので、これにエビをたっぷり突っ込みたくて、エビを切るということはしたので、逆さにして楽しい。こぼれないし、お湯を切るということはこれの登場ですよ。こうやってそうですね。汚しちゃうかもしれないけどしょうがない。ちょっとやり忘れです。エビの殻をいきます。よいしょ。良さそうにブラシに入れて、オリーブで、よいし、大量にオリーブし、そ
シュリンプにしちゃうの。はい、よし。そしたらもう麺がカクカクになっちゃった。段取りが大事ですね。よいしょ。よいしょ。タレを温めとかなきゃいけなかったのか。食べれるよ、なんでもいいってね。アヒージョ風エビ混ぜそば完成。うまそう。ちょっとびちゃびちゃかな、ご飯が。ちょっとやりたかった。その間にお肉はどうでしょうか。良さそうだな。これはプリップリやぞ。いやー、うまそう。フリーズドライ5秒で生パクチー全部入れちゃえ。もっといけるか。半分残しておいてもしょうがない。どうだということで、これでパクチーご飯の完成。パクチーご飯じゃねえ、カオマンガイの完成。いただきます。うまい。カオマンガイ行ってみましょう。あぶ。飲めない人のオールフリー。太ってる人の体を思うやつ。今年初キャンプに乾杯。幸せ。今日はアジアンです。アジアン。あれだな。ソロキャンプとファミリーグループキャンプの違い。ファミリーキャンプとグループキャンプの時はこうやってご飯作ったらみんなに「おいしいおいしい」って言ってもらえるのが気持ちよくて頑張って料理作るみたいな。あんま自分が食べたっていう感じはしないんですけど、一人の時は何が好きとか嫌いも関係なく思いつきで食べたいと思ったものを作った。たとえ失敗しても関係なし、うまければよしと。最高だね。これはこれで楽しみ方があるということで、作るのもね一人前でいいか。ゆっくり食べます。ちょっと涼しくなってきた。つけました。
撤収の時に降ってるのやだな。ちょっと今回は雨撤収になりそうなので、この時は、片っ端からビニール袋に突っ込んで帰ろうと思いますけど。でも焚き火して料理してダラダラして何も考えずぼーっとして最高だね。ちょっとじゃあしばらくまったりします。うまいの。